パーン、邪魔でございます。またあんたたち、今日も邪魔のウイレの技を盗みに来たですか？何も教えてあげないんだから。私が勝ってる理由は何も教えてあげないんだから。だけどそれで返すのはかわいそうだから、一つだけ教えてあげるよ。みんなが気になってることあるよね。邪魔でございます。昨日のあたり誰だと思う？ムバッペ、ノンノン、デパイ、ノンノン。正解はトーマス・パーティ。見てこいつの能力。はい、ディフェンスセンス90、レベルマネ、これボール出し95で、オフェンスセンスも82、ボールコントロール92、ドリブル82、グラウンダーパス88、フライパス81、決定力は低いけどスピード瞬発も82と、フィジカルコンタクト87と、ジャンプ87と、ストミナ92と、まあ、強いということで使ってみましたところはやっぱり強かった。で、皆さん考えがちなのが、やっぱり DMF ついてるから、まあ、僕の褒めで言ったらカンテのとこ使うかなと思いますが、あ、それはノンノンノンで、まあ、能力見てもね、まあ、カンテ持ってる人は無条件でカンテの方が強いんでそのままでいいんですけど、オフェンスセンスが高いと攻撃にね、参加しちゃう。我慢できずに。ってなると、中盤3枚攻撃上がって、カウンターを後ろの4枚だけで受けなきゃいけなくなるんで、僕はカンテ、そのままにして、マテウスとかね、メッシ、ここの位置で使っております。そしてね、フィルミノ、これも気になるでしょ？もう一挙にまとめて教えちゃう、今日は。前回のフィルミノと今回のフィルミノ、左が前回、あ、今回、右が前回ですね。変わっているのはサイドハーフの適性が薄くついているぐらいです、今回。でそれ以外は、オフェンスセンスが3上がってボールコントロールが3下がったよ。決定力が3上がって、ヘディングが3、あ、決定力が3下がってヘディングが3上がったよ。ボディコンが3上がってフィジコンが3上がったよということで、なんか3ずつ調整されてます。うん。でこれ実は対になってる能力がありまして、決定力、あ、フィジカルコンタクトとヘディング、これは、ヘディングするときに、競り合うときにフィジカルコンタクト。空中でぶつかって潰れないとかね。で、ヘディングの強さ。だこれはどっちもセットで大事になってくることですね。で、決定力が3下がって、フィジカルコンタクト。またフィジカルコンタクト。これも、シュート打つときに、打つ体勢になったときにぶつかられても潰れない能力はあるけど、打ったところで決定力が3下がってます。ということで、まあ、打てるけど入らなくなってるみたいな。で、右のフィルミノは決定力が3高くて、フィジコンは3低いと。打てる確率はちょっと下がるけど、体ぶつけられて打てなくなることあるけど、打ったら入るよ、みたいな感じです。で、ボールコントロール91と、まあ、フィジカルコンタクト、ボディコン。次はボディコンかな？触られた時に、こうやってグイグイグイ押し合いの時に、ボディコンがあれば負けないけども、ボールコントロールは下がっているよと。で、オフェンスセンスが高いと、いいポジションにいてくれるので、フリーでボールを受けることが増えるけど、ボールコントロールが下手だからトラップがちょっともたついて、まあ、ボールを収めてね、次の動きに移るまでちょっと時間がかかるよということで、正直超どっちでもいいみたいな感じになってます。まあ、ほぼ差は出ませんでした。何試合か使いましたけども、数値で出るかな。はい、4試合使って2ゴールで平均評価点は 6.37、まあ、まだ4試合なんでね、4試合結構強い人が来たんで評価点が低いやんけーっていうとこもありますけど、多分これね、同じぐらいの試合数を使っていったら、まあ、ほぼ一緒ぐらいの数字になると思いますということで、どっちでもいいん、どっちでもいいんということで、あと、デパイですね。デパイ。ちょっと、これは戦術プラン、1。ちょっとね、下がってるんで、まあ、わかんないと。デパイの戦術プランが上がってきたら、相性が上がってきたら、また検証動画出したいと思いますんで、今日はね、トーマスパーティーですね。で、フィルミノは今日はちょっとまあ、見せないよということで、お休みでございます。フィルミノちょっとお休みで、ロナウドでも入れましょうかね。うん。フィルミノは明日だよ、あんたたち。ということで、コメント行きましょう。あ、その前にちょっと話しとかなきゃいけないことがあって、まあ、ここ2日いろいろあったと思うんですよ。皆さんの不満あると思うんですけど、ちょっとごめん、周りに女性いますか？特にお母さん、彼
女だったらまだいいけど、特にお母さんいるとき人はちょっとずれて、あのですね、まあ、これ男尊女卑とかそういう話じゃないんですけども、料理人とかあとはオーケストラの指揮者で世界的なトップレベルのポジションってあるでしょ。世界的指揮者、世界的料理人、なぜ女性が少ないかということなんですよ。寿司屋さん大将、女の人あんまいないですよね。あれなんでかっていうと、女性の方が体温が高いから寿司を握るとなんかぬるくなっちゃってまずくなるとか、まあいろいろ諸説あるんですけど、実はですね、オーケストラで日本人で昔ね、めちゃめちゃ世界的に超優秀で、世界のなんかオーケストラのトップが集まるような音楽学校をめちゃめちゃ成績いい成績で卒業した日本人女性がいたんですけども、その人は今世にいませんというか、世には生きてると思うんだけど、世界的指揮者としては有名になってない。なぜかわかりますか。女性には生理があって、生理の時に音が取れなくなるらしいんですよ。で料理も一緒で、生理の時は味がね、分かんなくなる、分かんなくなるっていうか、いつもと違う感覚になっちゃうっていうところがあるみたいなんですね。だから安定したパフォーマンスはできないから、トップのところは女性がいけないんじゃないかという仮説が立てられてるんですけども、この話を踏まえてですね、私のおとといの動画オープニングエンディングの音量がめちゃめちゃでかくて、音が割れていた。で昨日の動画、顔とゲームの映像がちょっとずれていた。そういうことですね。月のものが来ちゃったんで、ちょっと微調整がうまくいかなかった。でいや、皆さんね、訪れがどうこうそんな簡単難しいもんじゃないだろバカデブって思うかもしんないけど、めちゃめちゃ難しいんですよ。編集したことない方は分かんないかもしんないんですけど、僕編集時間に毎日12時間かかってるんですけど、うち8時間はあの画面、顔の映像とゲームの映像を調整するのに使ってます。もう寝食を忘れて、その時はもう集中して、これは撮影部屋なんですけど、山の奥にね、誰も来れないようなところに一軒家を借りて、もう完全に防音して、外から の音を全く入れない、そして湿度温度全てを一定になるようにエアコンとか空気清浄機とかをね、調整している部屋があるんですけども、そこで、毎回やっていると。そんぐらいコンディション合わせないとできない、そんなことです。もうちょっとでもずれたら昨日みたいに大きく、もう結果バラッとなっちゃうと、まあそういうことなんで、まあ簡単に言うとそんぐらい許してよってこと。じゃあまでございます。コメントいきましょう。クリス陽介さん、ムバッペ今回も取れず、ガチャンが悪いのはどうすればいいでしか、ジャマ君ということで、もうムバッペが取れなすぎて頭がねアホになってますね。いいでしかっつって、どうすればいいでしか、どうすればいいでしかっつって、昨日のムバッペ取らなくていいです、めちゃめちゃ弱いんで。あー言っちゃったー、昨日のムバッペ取って、よし俺もこれから FP ムバッペ仲間の一員だって思ってる方、ほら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 、昨日のムバッペは近年まれに見る弱さですね。ちょっとなんでなんだろうね。 FIFA ってね、 FIFA はね、まあパフォーマンスに関わらず後から出たやつが必ず強いんですよ。必ず後から出た、まあ今回で言う FP ムバッペとか、絶対後から出たやつの方が強いの。そっちの方がいいよね、課金のしがいがある。でも逆に言うとね、1回でもムバッペ当てたけど、そのムバッペがもう一回活躍してしまったら、今持ってるムバッペはまあもう過去のものとされると。まあどっちがいいか分かんないけどね、後から出た方がいいやつになっててほしいよね。邪魔、あっ皿早い、おうまっ。しかしマニキーがボンバーということで、ちょっとまあオープニングにね、ちょっと引っ張られすぎて気もそぞろというか、試合に集中できてませんので、こっからは集中モードにさせていただきます。集中モードスタンバイオン、ピッ。ちょっと1点取るまで黙っていいかな。ちょっとねこれやばい、はい、オッケー、はい、このはいはいって言ってる時のデブめっちゃ集中してるから、はい、来た来た来た、トーマス待って、ほらオフェンスセンスの良さ、あるあるある、あ欲しい、オッケーオッケー、オフェンスセンスの良さがあるからね、こいつね上がってくるタイミングとかがねすごい邪魔好み、それだけ、それだけ言いたい、手紙を書きたいね、トーマスパーティーに、あんたいつもいい時に上がってくるわねみたいな、感謝してるわよみたいな手紙を送りたいです。そんぐらいいいから、そこと、あとはまあ普通に守備力で、足が遅いんですよ、足が遅い、こいつ81ぐらいしかなくて、
だからあのだからっていうのもあって、あのボランチは任せられません。ボランチをね任せるときはあそこねカウンターの時に、まあ、CMF が2枚上がっちゃってるという時は結構うわ決めんかーいと、攻撃の時2枚上がってるでしょ。でカンテと後ろ4人でカウンターを受けるという時に後ろ4人は動かしたくないと、できればねラインが崩れちゃうから、そういう時にやっぱカンテで 2、3人相手 2、3 人をね相手にしてこうどっちでもと私が1人でカバーしますぜっていうことをしなきゃいけないんで足の速さが結構いると。ビダルもね、ビダルじゃない、ビエラもその辺はねちょっと僕微妙だなって思ってるところなんですよ。確かに足速いけどなんか重いなみたいな、あやばいやばいやばい、これないか、おっと、はいはい、トーマスパーティー、あーちょトーマスパーティー、トーマスパーティーいいよ、トーマスパーティーマジでいいから、あのまあ普通のねトーマスパーティーもねなぜか強い、これはうまし、ナイス、相手誰、シメオネかな、まさか唐揚げさんが大好きな中盤にシメオネですか、あいやナイパナイパナイパ、サネいけ打っちゃおうか、テジナーニャ、あいいサネがいいね、最近テジナーニャのゴール率が下がってるとか適当なデマ流してるやつがいるな、もうそいつら俺はもう、あの名誉毀損で訴えますから、チャマのテジナーニャをあの悪く言うやつはもうあの弁護士さんに頼んでね、住所もねもう特定寸前ですから、二度と言わないように、今やめたらまだ許してあげますよ、だけどこれ以上言うようであれば、まあ、今日のねこの結果見ても分かる通り手品には死んでないんですよね、あオフないよね、オフあるんかい、うそやろ、出てるやっけ出てましたねお隣さん、もう仲良くなろうかなと思って、やっぱおね俺がねお隣さんがうるさくて、うるさいうるさいって言われるの、そんなうるさくないの、まあお隣さんもうるさいんだけど、でお隣さんもうるせえじゃんっていう時に何がムカつくかっていうと、やっぱり静かにしたい自分を無視されてると、そこにね一緒になってお隣さんもね俺とね楽しくわーいって騒いでたらうるさいですよとはならないはずなんですよ、なぜ怒ってるか、寂しいからですね、そこに入りたいのに入れ、あいいパスで体勢ミスっちゃった、そこに入りたいのに入りたい入れない、じゃあ逆にね、逆にそこに入りたい入りたくない状況、例えば俺がねすげえ隣で泣いてると夜な夜な毎晩もうやだもうやだって言ってる時にうるせえやってならないでしょ、なんでかっていうと俺はまあ、かわいそうだからっていうのもあるけど、その状況を羨ましいとは思わないから、だからもう今度から俺はねお隣さんに話しかけていくスタイル、仲良くしようやみたいな、仲良くしようやみたいなスタイルでいきたいと思います。そんなことをね説明していたら点が入っていましたよ、あれもうムカつくね、グラウンダークロス、ほんと雑魚の生きる道、ね、みたいな感じでグラウンダークロスで点決められたらマジムカですけども、でもまあしょうがない、そういうゲームだからね、はい、あー惜しい、ここでねグラウンダークロスと同じ形でも私は丁寧に得点率を高めてやっていけますっていうのを見せつけてやろうかなと思ったけど点が入りませんでしたね、逆にダサいと、あ、おルーベン、ナイスザコナム、あ、それはやりすぎ、これ怖いよね、これね、これ怖いよ、これワンツーでしょ、パンパンビーでしょ、危ないよ、パンパンピーナッツ、お、なんでやねん、パンパンピーナッツ、そこでパンパンピーナッツしてくるかみたいなとこありますよね今のね、あ、取れる、おい、パンパンピーナッツ、パンパンピーナッツいけ、パンパンピーナッツじゃんそれ、そうじゃあもうダメ、まあでもトーマスがいたから相手結構強いですよこれ、うん、まあそれだけ言わしとしで、トーマスがいなかったらもう 6-0、7-0いかれてますね、でもトーマスがいるから助かったっていう場面が前半だけでもう十何回あったかなと、さあ、あ、ちょっと待って、トーマスいいね、よしトーマスパスもいいんだけど、ちょっと今のは操作ミスですね、はいはい、ナイス、おおおお、ああ、このさ、この監督なんだったっけ、この体勢グイン、あ、クソパスクソパス、やめてやめてやめて、いけないねいけないね、ナイス、ああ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 、手品にゃほら
逆に相手の時に言っていくとシュート外すっていう法則生まれたよ。あーちょっと待って、ここでめっちゃ取られてるね。オッケー、全然いいよそんなシュート打たれて。ムバッペですかね、ムバッペのところで取られてるから、これ CFST にするかな。 ST にしてちょっと低めでもらってちょうだいよと。でセルジロベ、今何分、まだいいね。セルジロベルトのところにペレグリ合わせてグーグーグー、それでもう後半8点ぐらい取れますからね。今準連勝中なの私、これで負けたらあんたたちのせいだよ。それだけ、だってあんたたちが見てなかった試合勝ってんだ、それだけ言わせて。お、ナイス。あ、危ないからこういうとこ、ほらほら、マジでこんなミスしてたら本当にクソみたいなミスで点取られてるやん。おいジャマンチェスター、よし、あ、よしって言ってパス出して取られるのめっちゃ恥ずかしいね。まあでもいいでしょ。あ、それ行くわ、それは行かれるわ、これちょっと早めにね。いくら俺にペレグリちゃんがいるとて、早めにここの、あ、オッケーオッケー、ここのファンダイクむちゃくちゃうざいね。そろそろメッシとか、あ、まあメッシとか変えたいところだけど、ちょっとトーマスパーティーには蹴らしたくないね。オッケー、狙っていこう。ここで1点取れればでかい、必ず1点取る、有言実行のチャマ。枠いかないし取られるし最低だね。もうこれはペレグリちゃんに任せるしかない。おいおい、はい、お、ナイス。あ、来た、あ、オフだ、ない、オフなかったんだ。いや違う、シューキャン、シューキャンをし、お前、お前シューキャン、そこ大事、シューキャンしたら終わりだったのに、どんなに下手なシューキャンでも。これ誰だ、ジョバンニ・シメオネか。いやー、そろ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 選手変えたいよ。あ、ナイスパー、いいね、中向ける、あ、欲しい、あ、やばい、70分、あ、取れる、いや、トラップ、あー、ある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 、3で8で、来た、あー、でかい。なんやねん、お前ら、マジでなんやねん、お前ら、ピリッとせ、いい時と悪い時とあるね。んー、マテウスとビエラ入れちゃうよ、じゃあ。で、ピエトロ、ピエトロちゃんはこっちですか。絶対クロスゲーを成功させてやろう。相手、TS むっちゃ低いやん、TS むっちゃ低いやん。そう、 TS 低い人って逆にやりにくいんだよね、いつもいい動きしないから、なんでそこにいるのみたいなのあるからさ。でもそれにも負けないちゃん、そこが愛しさ。ルベ、うわー、オッケー、あーあーあーオッケー、あー、取れるね、これいいね、いいね、はい、サネ走っていこう、サネ、お前なんで戻る、なんで戻るですか、ちょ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 、サネピリッとせー。まあでもペレグリちゃんがいる、絶対あそこ点取れる。ダゴラン、オッケー、これはちょっと早めにね、いいね、あ、いいね、よし来た、あ、惜しい、ちょっともうちょっと、もうちょっとさ、中に入ってクロス上げたいね。ジャマテリア、ジャマレルミュージック、オッケーオッケー、うわー、グググググ、足田さんかい、お前ら、足出せ、ナイス、カンテ、いけ、よしよしよし、これちょっとあんまりね、あんまりペレグリちゃんで持つとあいつ中央に入ってくる時あるから、ちょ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 、マテウス、マテウス、あ、取れる、取れないか、誰だこれ、あ、ムバッペ、はい、入ってるさ、お、だだだだだ、取れない、お、
お、あと1点早く、あ、ナイス、丁寧に行こう、丁寧に丁寧に行こう、そう、ナイス、そう、ナイス、前の、お、ちょっちょ、こんなミス連発のチャマンチェスター見たことありますか。なぜ、どうしたお前ら、お、まあ、ここでも変えることはできないので冷静に行くしかないです。まだ時間はある。でもワンチャンかけなきゃいけないな。攻撃意識上げるか。落ち着くときはやっぱり左乳、右乳は興奮しちゃうけど落ち着くときはだいたい左乳。あー邪魔、あーこれだ、お前ならできるさ、うん、あっ、大丈夫そうです。よし頼むで。ここちょっと前めに行きたいね。あ、来た、はい、 OK、 来た、なんでやねん、なんでやねん、ニヤによれや。よっしゃよっしゃ、あるぞあるぞ、なんか今のなんかありそうなゴールの仕方じゃ、うん、よし、もう一発お願いします。興奮してる、ちゃま興奮すんな。お、ナイス、あ、危ない、オフないかなそいつ。オッケー、ペレちゃん、ペレちゃん、それオッケー、ナイス、下、下めっちゃいる、そうそうそう、いや、サネ早い、そのタイミング早い、サネお前追いつけなかった、パスずれたかってか。よし、よし来た、よっしゃよっしゃよっしゃ、よし、あと何分、あと何分、あと何分、これは、いや時間ない、あ、2分ある、2分ある、2分ある、やばい、よし頼むよ頼むよ、ラストラスト、よし出るな出るな、どんどん上がってきてくれ。いやクソ、もう誰だ今、マティウス、なんで上がってこないの、お前もういらない、もう終わりなのに、なんで上がっていかないの、はあ、でも引き上げれたことが財産やなこれは。うん、まあこの時期ねペスリーグで挑戦権を得るために、まあレートも上げたいけど、できればこうウィークリーポイント下げないみたいな、まだウィークリーポイントそんなにないんだけど、なんとか引き分けられましたわ、マジでやられるとこだったわ本当。でもどうですか、トーマスパーティー悪くなくないですか、ん、悪くないですよね、悪くなくないですか、悪くないですか、悪くなくなくないですか、どっちか分かりませんが、トーマスパーティーありだと思います。まあまあでも相手の3点目を与えた俺のクソミスのせいだったね、あそこはクリアすれば3対2で勝ってたよーい、今肩が喋ってます。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメントチャンネル登録よろしくお願いいたします。さようなら、パー。まったねー。